よー。信長が播磨平定に向かう一方、木津川口の戦いを制した秀吉は荒木村重の居城有岡城に進軍していた。この一戦で敵に幽閉された官兵衛を必ず助け出す。秀吉はそう決意して戦場に臨む。その思いは竹中半兵衛も同じだったが、半兵衛は自分に残された時が長くないことを感じていた。有岡城の戦い。時は来た。みんな準備はいいな。必ずこの戦いで官兵衛を救い出すぞ。承知。うん、ようやくこの時が来たね。僕も先輩として頑張らないと。行こう秀吉、和治君。この戦い何が何でも負けられないよ。主、軍師は皆まで言うな。和氏、半兵衛はもともと頑固なやつだ。あんな風に腹くくられちゃもうオイラからは何も。今オイラたちにできるのは無事にこの戦を乗り切ることだけだ。いいな和氏。はっ。手柄を立ててくるか。主の手駒となりましょう。オイラが必ず助ける。策は任せたぞ半兵衛。うん、まずは官兵衛の居場所を探らないと。城を囲んで進軍の足がかりを作るんだ。半兵衛、カズージ、官兵衛、お前たちがいてこそオイラは。
ちの巣だ。官兵衛、先輩の務め必ず果たしてみせるからね。鬱陶しい奴らだ。耐えきれん、引かせてもらう。無効限りなし。全命、この地に毛利勢が迫っている模様。おいら出番だ。な、毛利が。早いとこ官兵衛を救出しないとな。毛利が来るなら対策しておかないと。承知。あの砦で彼らを迎え撃てないかな。よっ、向こう一ついただきだ。砦は奪えたようだね。二手に分かれて城へと進もう。やっぱり本調子とはいかないや。でも今ここで頑張らないわけには。この砦奪わせはせぬぞ。秀吉、官兵衛救出の策を思いついたよ。準備が整うまで西方に敵を近づけないで。よっしゃ、任せとけ。合点勝負で、おいらたちが敵を引きつけてやるよ。一体の敵を始末し、奴らの目を奪う。にはできない。勘弁は僕が見つけてみせる。討ち死に。敵将仕留めた。聞かせていただこう。なんとか砦を奪えたね。これで毛利の到来に沿う。承知。耐えられそうだ。鬱陶しい奴。聞かせていただこう。見事、さらに精進せよ。武功一ついただきた。意地は見せた。もうよかろう。なんと素晴らしき戦果よ。単身参るか、若者め。しまうぞ。手柄はもらった。いやよっ、どりゃね。そこか。Yeah!
僕も準備を進めないと。官兵衛の居場所必ず探り当ててみせる。バラキ勢は兵の統率が今一つだ。だから弱みをついたこの策なら必ず。やっちまうぞ。手柄はもらった。どんどん行くぞ、どんどん。やつらめ、東から攻め入るつもりか。急ぎ守りを固めよう。よし、敵は東側に向かったみたいだね。ここまでは順調だ。官兵衛様、ご指示通り兵に敵の具足を着せました。ありがとう。これで準備は整ったね。この策で官兵衛を救ってみせるよ。こちらより敵襲だと。開門。策を仕掛けるため、ちょっと体勢を整えるよ。砦を奪って技法を敵に流すんだ。やっちまうぞ。体が鉛みたいだ。でもまだ僕は止まれない。敵将仕留めた。悔しいな。ここまでか。よし、体勢は整ったね。みんな準備はいい？指示通りに頼むよ。今織田に下れば許されるって本当か？
官兵衛様がそう言っていたらしいが。なんだと？こちらの旗色が悪い今、織田につくのが賢明かもしれんな。報告、兵らが一部離反した模様。黒田官兵衛が先導しているようです。何、官兵衛が？近寄らせ、今すぐ先導を止めるのだ。開門。門が開いた。一体何故？よし、見つけた。官兵衛はあそこだ。すぐに助けに行くよ。敗北条件変更。蜂の巣だ。雨程度、捨ておけばよいものを。必ず生きて報いねばな。生きてるな、勘弁ならさっさと策を用意しろ。軍師ともあろうものが、なぜか黙っちゃいねえよな。再会早々言ってくれる。だがそれでこそ数打ちだ。勘弁、お前が無事でよかった。おいら出番だ。よし、こっからがオイラたちの本領発揮だ。奴らにしてやられたわ。何か手を打たねば。このままでは。出ねえ、毛利の手勢間近まで迫っている模様。まだ荒木様はご無事のようですね。どうやら間に合いました。承知承知。勝利条件変更。おお、来たか毛利よ。城外にて合流し、体勢を立て直そう。開門。荒木様はこちらに向かわれている様子が。護衛を出し、彼をお守りしましょう。どんなもんでい。荒木め、毛利のもとへ向かうつもりか。合流されると面倒だな。荒木を毛利と合流させるな。荒木殿、なぜ有岡城を離れた？承知。おいらこそ天下無双の秀吉様でい。どこか。私たちを待ち構えていたようですね。敵ながらあっぱれです。荒木は保身に走り、同胞を切り捨てた。お前たちも身の振り方をよく思案しろ。よし、やってやったな。手柄はもらった。合点承知。ふぬけた荒木に捧げる銃などござらぬ。我らはこれより織田と共に参ろう。一気に畳みかけましょう。織田を包囲し、袋のネズミにするのです。毛利の奴ら、オイラたちを一気に潰す気か。そうはさせねえ。鬱陶しい奴らだ。蜂の巣だ。フルはなんだか。次だ。
っている模様。毛利の兵力、甘く見ていたかな。急いで手を打たないと。あの砦を制圧して進路を封じよう。そうすれば毛利本体とも連携できないはず。惜しい奴らだ。おいらの出番だ。承知。意地は見せたわ。もうよかろう。カズウジの動き、まさに電光石火だ。テルモト様、お待たせいたしました。のりゃ向こう一つ、いただきだ。悔しいが、ここまでか。ヒレオス様、この度は俺の落ち度により多大なるご迷惑を。アホ、迷惑なわけあるもんか。積もる話は帰ってからたっぷりな。どりゃーどっせっよっよっ、どんどん行くぞ。どんどん、どりゃー、やっちまうぞ。向こう一つ、いただきだ。聞かせていただこう。これは見事なお手並み。当てるわけには。やっちまうぞ。と、と、手柄はもらった。私が出ます。みんな、続いてください。任せろよ。公主様、開門。吉川元春、あいつの腕は並じゃねえ。みんな気を抜かずにかかれよ。敵将仕留めた。フルはなんだか。カズウジ君の機敏さ、憧れるな。ここは引くほかあるまい。ここは引くほかあるまい。勝利に走ってください。来いよ、打ちのめしてやる。ここまでか。まあいい、勝負はお預けだ。向こう一つ、いただきだ。さすがのご活躍です、秀吉様。なんとか勝てたな。勘兵衛も助かったし、万々歳だな。半兵衛、うん、本当によかったね。あ、半兵衛、おい、しっかりしろ。くそ、お前ってやつは。
先輩。ああ、勘弁。君が無事で本当に良かった。俺のことなどどうでもいい。それより先輩だ。このような状態になるまでなぜ。おい、半兵衛、お前大丈夫なんだよな。まだオイラと一緒に戦ってくれるんだよな。ごめん、少し無理がたたったみたいだ。仮にも軍師が斧が状態を見誤るなんて情けないや。軍師、くそ。ねえ秀吉、まだ僕は君に賭けてるよ。必ずこの乱世を変えてみせて。俺はあなたに何も。おい待ってくれよ半兵衛。オイラを支え抜くって約束したじゃねえか。オイラを置いて勝手に行くなよなあ半兵衛。おい勘兵衛、主はまだ。ああ、未だお一人で陣にこもられている。無理もない。俺だってまだ心の整理などとても。よう、心配かけたな勘兵衛。和氏、オイラはもう大丈夫だ。秀吉様、もう良いのですか。ああ、半兵衛に託された未来、必ず形にしねえといつまでも腐ってられっか。から元気ですね秀吉様。勘兵衛、てめえなんつう口の利き方を。ですがそのお姿に進むべき未来の光明を見ました。先輩に皆に救われたこの命、秀吉様のため捧げます。ああ、頼むぞお前ら。さて先を急がねえとな。次の相手は三木城の別所長春だ。行くぞ。